ゆうこさんおはようございます。ゆうこさんおはようございます。あ、まりこさんおはようございます。あ、アニアニさんおはようございます。はい、皆さんどんな朝でしょうか。あ、みんさんおはようございます。あ、えみちゃんおはようございます。はい、えみちゃんおはよう、ありがとうございます。はい、皆さんどんな朝ですかね。ちょっとなんか寒くなってきて沖縄も乾燥してきましたおはようございます。あ、ゆこさん今日シフトお休みなんですね。すごい、ぜひぜひ。あ、みんさんもおはようございます。月曜日お休みだったんですね。よかったです。お休みの朝にこんな早くからありがとうございます。まりこさんもおはようございます。ありがとうございます。あ、えりさんおはようございます。はい、はい、月曜日ですね。なんかそろそろ年末年始な感じになってきましたね。うちも早くちょうどサンクスギビング終わったので、サンクスギビングが終わった週末あたりからクリスマスツリーを出すんですよね、アメリカってね。なのでそろそろ用意をしないとなと思いながら月曜日になってしまいましたはい、それでは、今日も、月曜日のライブメディテーション一緒に行きたいと思います。ですね、今日はお話ししようと思っているのは、そうですね、悩みを解決する思考法というものをご紹介できたらいいなと思っています。で、もしかしたらちょっと長くなるかもしれないので2つに分けるかもしれないんですけれども、はい、エリさんありがとうございます。おはようございます。はい、そうですね、悩みって、ね、生きてる上で悩みがないっていうことってあんまりないですよね。なんかこう大きいものであれちっちゃいものであれ、ね、なんかいつもなんかこう絶対こう悩みっていうのは存在しているものですよね。人間が生きている上で必ずあるものっていうふうに言われます。あゆみちゃん、朝からお声を聞けて癒されです。ありがとうございます私もね、こうやって皆さんのなんかアイコンとかメッセージとかを見てですね、朝から癒されてるんですね。はい、なのでお互いにこう癒し癒されの関係って素晴らしいですよね。はい、ありがとうございます。はい、で、今日はですね、悩みを解決する思考法ということなんですけれども、これはですね、あのコロンビア大学、ここの、あのビジネススクールですね、ここで、教鞭を取られている、先生なんですけれども、この先生のお名前なんて言ったかな、ちょっと待ってくださいね。その先生ですね、そう、ウィリアム・ダカンさんという方ですね。ウィリアム・ダカンさんという方が、提唱されている思考法です。で、この方教鞭をコロンビア大学で取られているんですけれども、あのすごく人気の先生で、あ、清美さんおはようございます。はい、ものすごく先生この方人気でですね、もう本当になんかもうあの席が取り合いみたいな、それぐらい人気の講師の方なんですね。なのでなんかこう毎年なんかこうもう本当に募集を始めた1日目数時間で席が全部埋まってしまうような先生です。で、その方がですね提唱されている思考法なんですけれども、この思考法というのがですね、あ、OK、OK、はい、この思考法というのが、4つのステップに分かれます。あ、清美さんもありがとうございます。おはようございます。はい、で、4つの、ステップに分かれるんですけれども、この4つのステップを全てクリアすることで、フリー・ユア・マインドっていうことですね、自分の思考をクリアにする、自由に解き放つっていうことですね。あ、けいこちゃんおはようございます。あ、まりちゃんもおはようございます。はい、で、この4つのステップというのがですね、どういうものかっていうとですね、1つ目、これは、問題、まず問題を見ること。はい、でこの問題を見るっていうのはこうただ一つのことじゃなくて、その奥に隠れたものもじっくり見ていくってことですね。で、2つ目、これが、過去未来というもので、3つ目のステップ、これが、カルマとダルマ。はい、で4つ目、これは行動というステップです。はい、ということでこの4つ、順番に見ていこうと思います。で、このステップですね、一つ一つっていうのを聞くだけだと、そうですね結構簡単に聞こえたりするかもしれないんですけれども、ものによってではですね、ものによってはすごく時間がかかることがあります。1分で終わるものもあれば、そうですね、なんかこう1時間ぐらいとか
かかるようなものもあります。でこれはもう本当にできるだけ問題をしっかり解決するためにじっくり時間を取っていただきたいと思います。自分が納得いくまで時間を取るっていうプロセスを踏んでいただければと思います。あちえこさんおはようございます。はいはい、それではステップ1ですね。まずは全ての問題を書き出すというプロセスです。で、まず自分が悩んでいることっていうのがあったら、その問題を書き出してみる。はい、あ、レイヤナリさんおはようございます。はい、でこの問題を書き出すっていうことなんですけれども、例えばです、そうですね、例えば仕事が嫌いだったとします。私はこの仕事が嫌いですっていう感情があるとします。でそれが悩みだったりします。仕事ってね、毎日行くことですからね。はい、そういった場合、その仕事が嫌いっていうのをまず紙に書き出してみる。で紙に書き出してみて、でその後ですね、なぜ自分がその仕事が嫌いなのかっていうのを事細かにリストアップしていきます。はい、あひろさんおはようございます。はい、ということでまず問題をステップ1として書き出してみる。で仕事が嫌いなんだったら仕事が嫌いっていうのを書き出してみる。でその後ですね、細かくそれを、仕事が嫌いな理由っていうのを細かく書いていきます。あひろさん久々来れました。そうですね、お久しぶりですね。ありがとうございます。朝お忙しいですよね。ありがとうございます。はい、で、問題を書き出していくんですけれども、なんで仕事が嫌いなのかっていうのを見ていきます。で、例えば上司が嫌いだったとかね、仕事をやっている時に、仕事を例えばこう、対面で接客をしなきゃいけない、で結局自分は接客が好きじゃないとかね、このお客さんが来るから苦手とか、そういうことをですね、いろいろ書き出していってみます。で例えば仕事の中で行う業務、それが苦手な場合もあります。アナナさんおはようございます。はい、でそういった問題をですね、全部書き出してください。で、事細かに、できるだけ細かく詳細を書いていきます。で例えば、上司が嫌いっていうのがですねあるんだったら、上司が嫌い、じゃあその嫌いの原因は何なのかっていうのまで書き出してみます。で、各問題、例えばこう仕事が嫌いなんだったら仕事が嫌いっていうページ1枚で、また別の悩みがあるんだったら別のことで構いません。このままともとうまくいかない、ね、これを1枚1枚ページを分けてください。で、まず書き出していきます。で、ママ友とうまくいかないんだったら、なぜうまくいかないのか、この人のなんかこういうところが気になる、こういったところが苦手で、例えばその人じゃなくて、実はママ友じゃなくてその人の子供だったりとかする場合とかもありますよね。そういう場合とかも書いていきます。で全部全部こう問題を事細かに書いて、で、例えばですね、認めたくない問題とかも出てくるかもしれません。例えばこう、この仕事は嫌いなんだけれども、今よりいい条件の仕事のところにつけるかどうかわからないとかね、つける気がしないとか、そういった感情とかもあるかもしれないです。でもそういった、辛い直視をするようなこと、直視をするのが辛いようなことっていうのも、やっぱりこうしっかりと見ていくことでですね、本当の問題っていうのが見えてくるので、解決策が見えてきます。なので、何かこう悩みとかに思っているものがあったら、全て書き出していってください。はい、で、それでですね、そうですね、例えば問題を書いたところで解決のためにできることは何にもないと思うようなこともですね、エクササイズだと思って、自分の思考プロセスのエクササイズだと思って書いてみてください。はい、で、今こう言ったところでいくと、例えば上司の人が嫌いであったりとか、仕事が嫌いだとか、ママ友とうまくいくいかないとかね、そういった問題っていうもの、学校の友達とうまくいかないとか、何でもいいんです。そういったものを一つずつ一枚の紙に書いて、ブレイクダウンをしていく。例えばこう上司の人が怒鳴るから苦手とか、このお客さんと接客をして対応しなきゃいけないから苦手であるとか、そういった理由っていうのを事細かに見ていってください。で、この問題をですね、こうしっかりと見ていくっていうのは、自分のことをですね、客観視していく、自分がどういうふうに考えているのか、思っているのかっていうのを、客観視していく練習になります。
はい、書き出すっていうのはそういうことなんですね。ぼんやりしたまま、嫌いだなっていうふうに思ってるだけじゃなくて、苦手だなって思ってるだけじゃなくて、しっかりと書き出していく。そうすることで、問題をですねしっかり捉えていくことができるようになります。で、この全体のプロセス4ステップまでですけれども、慣れていくと紙に書き出さなくても頭ですっとできるようになってきたりとかします。で、それでもずっと後々出てくるような問題っていうのは必ずずっと紙に書くようにしてみてください。はい、ではステップ2入っていきたいと思います。はい、ステップ2、これは過去と未来に分類をするということです。で、今書き出していった問題ありますよね。紙に1枚書き出していきました。で、この書き出していったもので、それがですね、例えばこう上司が怒鳴るから苦手であるとかねっていうもの、あとはなんかこのお客さんと、あ、直美ちゃんおはようございます、お客さんと接しないといけないから苦手である、このママ友との会話が苦手とかね、そういうふうに書き出していったと思います。で、そういったものをですね、それが過去のことなのか未来のことなのかっていうのを分類していきます。で、大体ですね、こういったストレスとか、悩みっていうのは、未来への不安、そして過去の悩み、後悔から来るもの、そういったものが大半なんですね。で、それがですね、過去の経験から来るものだとしたら、なんかこう過去にこんなことがあったから、もしかしたらこういうことがまた起こるかもしれないっていう風な悩みだったりとか、未来のことだったら、例えばこう組み合わせの場合もありますね。未来のことだったら、こういう風に私が失敗するかもしれないっていう風に思うこともありますね。ミーシャさんおはようございます。はい、で、未来のことの場合っていうのは、まあ、仕事のことっていうのはこう未来のね、ここでプレゼンをしなきゃいけない、もしかしたらこのプレゼンすごく大切なものだから自分は失敗するかもしれない、そしたら自分はどうなるんだろうとかね、どういうふうに会社で言われるんだろうとか、そういうふうな考えとかも出てくるかもしれないですね。こういったものっていうのは未来のもので、過去と未来が混在しているものもあります。で、混在しているものっていうのは、過去こういったところで失敗をしたから同じように未来でも失敗をするかもしれない。で、これは組み合わせですね。はい、で、例えば、仕事が嫌いっていう場合、あ、アイナフラさんおはようございます。はい、仕事が嫌いっていう場合はですね、未来と過去の別の問題を組み合わせているっていうふうに考えます。で、問題それぞれ一つずつの出来事と結びついているんですね。どういった出来事からその悩みが来るのか、その思いが来るのかっていうことですね。自分が過去に経験した苦しみとか、もしくは未来に対する不安、そういったものっていうのを過去未来に分類をしていきます。はい、自分が、第1ステップ、ステップ1で書き出した問題、その問題のディテールです。上司が怒鳴るから嫌い、ね、例えば、仕事が嫌いっていうんだったら上司が怒鳴るから嫌い、お客さん、このお客さんが苦手、この同僚が苦手とかね、そういうのをこう書き出していきます。で、仕事の内容がそもそも好きじゃないとか、で、それがどういったところから、その考えがどこから来ているのか、はい、自分の過去の苦しみから来ているのか、それとも未来への不安から来ているのか、それを過去未来に分けていってください。はい、これがステップ2ですね。はい、で、ステップ2が終わったらステップ3に入ります。はい、あまりさんおはようございます。はい、ステップ1に終わったらステップ3に入っていきます。ステップ3、問題の性質を判断する。で、これは、自分でコントロールできること、そして自分でコントロールできないこと、この2つに分けていくっていうプロセスになります。で、この問題の性質なんですけれども、これもともとは、そうですね、こうヨガとかで勉強をする古代インドの考え方から来ているものですね。自分でコントロールできることできないことっていうふうに分けていくんですけれども、これはですね、あの仏教用語で言うカルマとダルマです。で、自分でコントロールできないことっていうのがカルマ、できることっていうのがダルマです。なので、このカルマをダルマに変えていくっていうプロセスが必要になってくるっていうことなんですね。で、このカルマっていうのよく耳にされるかと思うんですけれども、
皆さんがよく多分耳にされているカルマっていうのは、この因果応報っていうね、これはあの古代インドの、昔の考え方に沿っているものです。で、もうでもこれも同じなんですよ。なんか原因があって結果があるっていうことなんですけれども、なのでいい種をまくといい木が生えてくる、で悪い種をまくと悪い木が生えてくる、それだけのことなんですね。なのであんまり恐れることはないです。なんかカルマを拾っちゃったとかね、あるかもしれないですけれども、そういうことではないです。はい、なのでいいことをしてあげるといいお花が咲くよっていう段階、こういうお話なんですね。はい、で今お話ししているのは仏教用語のカルマとダルマです。はい、仏教用語ではカルマっていうのは自分でコントロールできないこと、ダルマは自分でコントロールできることです。でなので、自分の問題っていうのをですね、カルマとダルマに分けていってほしいんですね。で、例えばですね、こうカルマ、自分でコントロールできないこと、例えば上司が怒鳴ってくるっていうものがあったとします。で上司が怒鳴るっていうのはですね、自分がコントロールできることではないですよね。なのでこれはカルマです。で上司が怒鳴るんだけれども、その中で自分ができるダルマを探していきます。はい、例えば、上司はこういう褒め文句に弱いとかね、こういうふうにおだてておけば機嫌がいいから怒ることはないとか、そういうことが分かってきたら、それをですね実行していってください。はい、でこれを全部書き出していきます。自分ができることっていうのをダルマカルマ分けて書き出していってください。あ、りのちゃんおはようございます。はい、で、自分がコントロールできないカルマまず書き出してみます。で、例えば上司が怒鳴りますと。で、それについて考えてみます。でそれについて考えた時に、例えば上司が怒鳴る時っていうのはこういう時だなっていうのに思い当たったとします。でそしたらその状況を避けるためにどうしたらいいんだろうっていうのを考えてみてください。はい、山村さんおはようございます。はい、で、例えば、ママ友との関係がうまくいかない、で自分がママ友との関係の中で嫌だと思っていることっていうのが第一ステップの問題でこう上がっていってるとしますよね。で、そしたら、それを避けるために自分はどうしたらいいのかっていうこと、それを書き出していく、これが第三ステップです。そうですね。でこのカルマっていうのはですね、フリーアマインドの鍵になってきます。カルマとダルマね。で自分がコントロールできないことに直面した時に、ダルマ、自分がコントロールできることっていうのに切り替えていくっていうプロセスです。でそうすることでですね、もう自分がどうしようもない問題ではなくなるんです。自分はどうしようもなくって、ただ怖いだけでとか辛いだけで苦しいだけでっていうことがなくなっていきます。でそれを行っていくのが、このカルマダルマのプロセスですね。でここすごく重要なところなので、時間をとってやってあげてください。なんかこうさらっとやらないで、ここはじっくり考える。で、例えばですね、この上司がものすごく怒るっていうのが自分と2人の時だけに怒るとかっていうことであれば、まずその2人になる時間っていうのを避ける。で上司と目を合わせるっていうのは、誰か他にいるとき、他に人がいるときにしますよ。上司に話しかけるときっていうのは絶対誰か人がいるときにしますとか、これも一つのカルマですね。一つのカルマからのダルマですね。はい、で、このダルマ考えました。この人がいるとき、他に人がいるとき、そのときに上司に話しかける。はい、そしたらここまでいったら、もうちょっと深めていってください。でこの深める時には、そうですね、例えば何々さんがいる時にするとか、でその誰々がいるっていうのが、人がいるっていうのが一人なのか二人なのか、もっと大勢なのかっていうのも書き出していきます。で例えばその上司と本当に2人になった時に怒られるっていう状況があって、2人になるのが苦手っていうのであれば、その上司に対する思いっていうのを誰かに言ってみて、でこんなんでこういう風にして怒られるから苦手なんだよね、だから誰々さんいつも横にいてくれないとか、そういったことっていうのを言っといてみるっていうのもありですね。で、例えばですね、そのこう例えばこう上司についてのあの思いっていうのを言うのはあんまりよろしくないと思うんだったら、それを
こう別の理由で言うのか、ね、それも一つの手ですよね。なのでそれも書き出していってください。で本当にその人に、上司が苦手っていうことを言って大丈夫なのか、ね、そういったことも全部書いていってください。はい。で、こうやってですね、こう、もう自分のカルマをダルマに変えていくっていうプロセスを行ってください。で、このダルマっていうプロセスがですね、たくさん出てくれば来るほど安心します。で、自分に手に負えないことじゃなくて、自分にとって手に負えることになっていくっていうことですね。なので、自分の悩みっていうものが解決できうるものであるっていうことが見えてくると思います。はい。ということで、例えばですね、ここで、もう本当にこう対処法がないとかっていう場合ですね、ここで考えた時にもう本当にカルマでしかないっていう場合で、そういった場合っていうのは、例えば転職をするっていうのも、転職っていう、こう仕事、他の仕事をね探し始めるっていうのも、ダルマの一つかもしれないですよね。うん、はい、っていうふうに書き出していってください。はい、ということで、それではステップ4に入っていきます。でステップ4は、行動を決めるということです。はい、これは、自分のカルマとダルマですね、カルマに対してどういったダルマを取るのかっていうような具体的な行動っていうのをここでは、記していきます。で、そうですね、やることリストみたいな感じです。でここで、こういった問題があって、こういったカルマがあって、でこういったダルマがありますね、ここができました。でそしたらその、だるまに対しての行動っていうのをはっきりと決めていきます。でここでですね、書き出したものっていうのはやっぱり違ったっていうのがあったら、後でこうやって消せばいいですよね、線を引いてね。なので、何でも思いついたものは何でも書いていってください。はい。で、ここで他の人っていうのは誰のことなのか、2人以上なのかとかっていうことがあったと思います。で、それをですね、実際に自分が実行していくのかっていうことをですね、全部こう書き出していってください。うん、で、そうですね、そう、具体的にどういったものをしていくのか、例えばそのさっき言ったみたいにね、転職をするっていうことであれば、どういったウェブサイトでその転職を探していって、で、いつの時期にどういうふうにアプローチをしていくのか、どういった職種でとか、そういったものっていうものをですね、全部書き出していってください。で具体的に決めていってください。で、ここの行動というのはですね、いくつかのことをこう同時進行で行っていくこともできます。うん、なので、上司への対応っていうものをやりながら別に仕事を探してみるっていうのも方法です。で、いろんな方法を試していってください。そうですね。で、例えばなんかこうママ友との関係がうまくいかないっていう場合もですね、いくつかの行動パターンっていうものがあると思います。なので、こういうふうになんかこう一切関わらないようにするのか、それとも、話はするんだけれども、ね、ただ自分はこう一歩引いたスタンスで行くっていう風にするのか、でその一歩引いたスタンスで行くんだったら、他のママ友とのね距離感とかっていうものをどうして合わせていくのかとか、でそういったものもありますね。子供同士、自分の子供とその人の子供が遊ぶ、でそういった時にはどうするのかとか、そういったものもですね、順番に書き出していってください。で、実際にそれを行動に移していってください。はい。でこれが、ステップ4、行動を決めるということです。で、どうしても解決しないものとかですね、悩んでしまうものっていうものがあった場合ですね、この問題、自分が持ってる悩みとかのですね、先例っていうのを探してみてください。先例っていうのは先の例です。先にあったことですね。で、それっていうのは今こうネット社会なので、ネットにですねこう打ち込むことができる。なので前に、そういった問題にぶち当たった人たちっていうのがいるんですよね。そういった人たちっていうのがどういうふうに対処をしていったのかっていうことをですね、ネットで、そうですね、知恵袋とかね、匿名で書き込んでいくこととかもできます。で、こういった時ですね、本当に悩みを解決してあげよう、この人にアドバイスをしてあげようって言ってアドバイスをしてくれる人と、あと冷やかしで来る人たちもいます。で、この冷やかしで来る人たちっていうのを全然無視して大丈夫です。
はい、でそういったところに惑わされないようにね、一回一回こう引っかからないようにしていってください。でそういった洗礼のある物事っていうのを、自分の中で探しても大丈夫です。あの自分の過去どういったふうに自分が対処したのかなっていうふうに考えてもいいですし、例えば、そういったこうインターネットとかですね、そういったところでサーチをしても大丈夫、検索をしても大丈夫で、そこで聞いてみるっていうのもありですね、はい、でそういった中で、全部をやる必要はないです。自分に合ってるな、これならできるなっていうふうに思ってるものがあったら、それを実行するっていうリストに加えてあげてください。はい、でこれがステップ4ですね。そうで、このダルマっていうものが書き出されていって、で、行動っていうものが決定されます。でそしたらですね、解決できる部分に集中をしていってください。で自分がコントロールできないところ、カルマに集中をしているとずっとこの悩みって消えていかないんですね。なので、このダルマ、自分がコントロールできること、解決できることに、集中をしていってください。で、そこにですね、この問題解決の糸口があるんだから、それを集中してやっていく、うん、それだけで、自分の悩みっていうのがですね、どんどん解消されていくと思います。でこの悩みっていうのはですね、ステップ2でもお話ししましたけれども、未来への不安、そして、過去から来る恐怖ですね、あと悔やみとか、そういったものから発生するものです。なので、ここが解消されていくことでですね、どんどん悩みっていうのはなくなっていくと思います。はい、ということで、これはですね、今そうですね、仕事の悩みとか、ママ友の悩みとか、そういった友達関係の悩みとかね、そういった感じでお話をしましたけれども、これっていうのはこのビジネスにも置き換えられることです。例えばなんかこう、これをどうしても売りたい、この商品を売りたいと思ってるのに売れない、でそしたらこの 1,2,3,4 のステップを踏むこと、この 1,2,3,4 のステップを踏むことでですね、問題の糸口っていうのが見えてきます。でそしたらですね、この物を売るっていうことの解決策っていうのが見えてくるっていうことですね。なのでこの、悩みを解消する思考法ではあるんですけれども、これっていうのは、最高のビジネスツールであるというふうにも同時に言われています。はい、なのでもしなんかこう何かをね、販売するとかっていうような、ビジネスをプランニングするような立場にあるような人がいたら、それも同じようにプロセスを踏んでいただければいいなと思います。はい、で、そうですね、例えば自分の問題っていうのが、過去にですね、会議中に失敗したこと、例えばなんかこう会議中に怒られたこと、怒鳴られたこと、そういったことで起きたものであるなら、それがカルマならね、その会議っていうので嫌な気持ちになった、でそれをどういうふうに会議で嫌な気持ちにならないのかっていうふうなダルマに切り替えていく、それが、カルマをダルマに変えるっていう風な手法ですよっていう風に今日はお話をさせていった、お話をさせていただきました日本語がおかしい。はい、ということで、そうですね、ネガティブな感情っていうのはですね、問題を解決したいっていう要求を満たせないから、そのフラストレーションによって生まれてくるんですね。はい、なので、自分がですね、解決できうることであるというふうに思った時点で、物事はですね、ネガティブからポジティブに転じていきます。はい、ということで、今日はカルマをダルマにというふうにお話ししてるんですけれども、これは、ネガティブをポジティブにっていうのと全く同じです。なので思考のプロセスを踏んでみることで、ネガティブ思考っていうのがなくなっていく、ポジティブ思考にどんどん切り替えられていくっていうのを体験していっていただけたらいいなと思っています。はい、ということで、今日はそうですね、ここまで悩みを解決する思考法っていうことでお話をしていきました。でもしですね、プロセスを行っていく上で分かりにくいところがあったら、いつでもご連絡ください。はい、一緒にプロセス踏んでみましょう。で一緒にこう、例えばこう解決したい悩みっていうのを言っていただくことで、一緒にプロセスを踏んでいくことができるので、そこを一緒にやっていければと思っています。はい、ということで、このですね、内容のこのウィリアム・ダカンさんという方なんですけれども、これはコロンビアビジネススクールの方ですね。で、この方の、著書というのがあってですね、なんだったっけな、はい、
天才のひらめきを科学的に起こす超思考法というものです。はい、この本を読んでみるとさらに詳しく書かれていると思います。はい、で、この本よかったら読んでみてくださいね。で、また詳細ですね、細かい部分のフォローアップを来週行っていければいいなと思っているので、そうですね、悩みがある方とかいらしたら一緒にやっていきたいと思うので、悩み送ってくださいね。はい、 DM とかでもこんな悩みがありますみたいな感じで送っておいていただければ、来週一緒にやっていこうと思います。はい、それでは今日も瞑想入っていきましょう。では両手胸の前で合掌していきます。目を閉じてゆっくり自分の呼吸に集中していきましょう。座っている姿勢でも寝転んでいただいても構いません。自分が楽な姿勢をとっていってください。寝転んでいる方っていうのは床がサポートになって背筋をまっすぐに伸ばしてくれます。座っている方、自分の呼吸が一番入りやすいところ、そこを探していってください。で、今日の自分がどんなふうに呼吸をしているのか、呼吸がどういうふうに入ってくるのか、今日の体のバランス、左右のバランス、自分の体の声に耳を澄ませていきます。それではゆっくり鼻から息を吸って、そこで一旦止めてみます。呼吸を止めます。ゆっくり吐き出します。もう一度行ってみましょう。鼻からゆっくり息を吸って、5秒間止めます。2、3、4、5、ゆっくり吐き出します。3回目ゆっくり鼻から息を吸って、この後息を止めて吐き出すとき、自分の体からネガティブなものがすべて出ていくのを想像してください。ゆっくり吐き出します。普通の呼吸へと戻っていきましょう。今日は自分の心とつながっていきましょう。自分のハートのチャクラ、胸のチャクラに意識を集中していきます。両手を胸のチャクラの上に重ねておいていきましょう。どちらの手が下になっても構いません。自分が思うままに行っていってください。両手を胸の上に重ねていきます。自分の鼓動の音に耳を澄ましてください。自分の心が発しているメッセージを感じ取っていきます。ゆっくりと自分のハートとつながり、あなたの心から光があふれているのを想像してください。
自分の心から発せられている光は何色でしょうか。光がどんどん強さを増していきます。私たちの心は私たちが魂とつながる部分です。私たちの魂の源からのメッセージが私たちの心を通して発せられます。私たちの思考、頭、脳が心とつながるとき、マインドが魂とつながるとき、そのとき初めて人間はインバランス、バランスの取れた状態になります。私たちの心が壊れるとき、それは私たちのマインドが心とかけ離れ暴走したとき、アンバランスを意味します。心と正しくつながることを意識していきましょう。あなたの心から発せられた光があなたの体全体を包んでいきます。これはあなた自身が持つ魂の力です。あなた自身の魂が持つ愛の力です。心から発せられた、あなたの魂から発せられた光、その光に包まれることで、あなたのオーラがより一段と綺麗に輝きを増していきます。この魂の光が弱まるとき、それは私たちが悩みを抱え、ネガティブ思考に陥った時です。その時、私たちの光は内側を向いてしまい、輝きを失ってしまいます。今、あなたの心は開き、魂が輝きを増している状態。それはあなたの思考がポジティブに切り替わっている証拠です。体全体が温かい光に包まれているのを想像してください。それはあなた自身の魂が愛であなたを包んでいる光です。私たちの魂の源、魂のふるさとから発せられる、私たちに与えられる無限の愛です。あなたは愛されています。あなたは常に愛されています。あなたという人間はこの宇宙に一つしか存在しません。
この人生においてあなたが経験できる全てのこと、そしてこの人生においてあなたが今まで経験したその全てのこと、その全てのことはあなたに学びを与えてくれています。過去に起こった辛い出来事、そこから学べることは何だったでしょうか。そこから全てを学びきった時、あなたを苦しめたその過去の出来事は消えてなくなります。あなたの中にある問題と対面することを恐れないでください。あなたにはその強さがあります。そしてあなたに常に愛の光が送られていることを信じてください。ゆっくりと両手を胸の前で合掌、こすり合わせていきます。両手を両目の上に重ねていきます。ゆっくり鼻から息を吸って、吐き出しながら両目だけをゆっくり開けていきます。もう一度鼻からゆっくり息を吸って、吐き出しながら両手を解放。はい、本日もありがとうございました。あ、わっこちゃんおはようございます。花さんおはようございます。はい、 BDLLI さんおはようございます。まこさんおはようございます。はい、ということで、今日は悩みを解消する思考法ということをご紹介していきました。そして瞑想では、心と自分の心とつながる瞑想を行っていきました。そうですね、瞑想の時にもお話ししましたが、そうですね、過去に起きた出来事、その辛い思いから離れられないっていう場合はですね、そうですね、自分に起こったこと、そして、そこからですね学ぶべきことが何だったのかで、これをですねじっくりと考えてみることによってですね、そっか、この出来事っていうのは私にこういうことを教えるために起こったんだっていう解釈ができるようになります。で、そうするとですね、悩みっていうのはぐんと減っていきます。はい、でその過去の辛かった思いっていうのもですね、解放されていきます。なので、悩み切る、悩み切るっていうのはですね、解消するまで、解決できるまで悩み切るっていうことをですね恐れないでください。で、今自分が直面している問題っていうのもそうですね、その問題っていうのを、今日お話しした、1から4までのステップ、これを踏んでみることでですね、じっくり自分がどういった行動をですねそれに対して取るべきなのかっていうのが見えてきます。で、例えばですね、それが自分が過去に失敗したことに基づいて起こる悩みであったりとか不安であったりする場合で、そういった時にですね、じゃあ失敗をするためにどういった方法を取ればいいのか、解決法をすればいいのかっていうのが見えてくると思います。はい、で、そこをですねしっかりと見極めていく、で自分で見ていくっていうプロセスを行っていただければと思います。はい、で、これがですね皆さんの悩みを解決する、悩みをですね解消していくっていう、手助けになればいいなと思っています。はい、で、来週はですね詳しく、今日やった1から4のステップっていうのを見て、で、全て内容を噛み砕いて行っていってみたいと思います。なのでですね、もし悩みがある方がいらしたらですね、DM の方に送ってください。で、こういうふうな悩みがあるんだけど、これ1から4のステップに当てはめた時にどうなるかなみたいなことが、分からなかった場合、DM で送っていただければと思います。来週ですね一緒にやっていきましょう。はい、それでは今日も皆さん、長いお時間お付き合いいただいてどうもありがとうございました。はい、この1週間が皆さんにとって素敵な1週間となりますように。
はい、アニアニさん今日もありがとうございました。あ、エリちゃん、あ、エミちゃん、エミちゃんだね。だタイミングがドンピシャすぎます。そうだったんですね。よかったです、ありがとうございます。はい、ゆうこさんもありがとうございました。はい、あ、マリコさんも今日もみほさんに会えてお話気持ちが癒されました、ありがとうございました。こちらこそありがとうございます。あ、えみちゃん本当にありがとうございました。こちらこそありがとうございます。はい、まっこちゃんアーカイブで最初からまた聞いてくださいね、ありがとうございます。はい、あんまりちゃんありがとうございます。後ほど1時から足湯よろしくお願いします。はい、あ、みんさんもありがとうございました。来月も月曜日休みで、あ、そうなんですね、月曜日休みの時があるんですね、よかったです。ぜひぜひご参加ください。はい、ありがとうございます。それでは皆さんお体大事にしてくださいね。あの、そろそろ寒くなってくる季節ですけど、暖かくされてください。はい、ありがとうございました。それでは皆さん良い1週間を。はい、マーラマポのアロハの、あ、ヒロさんありがとうございました。